まあ、苦しいというか粘らなきゃいけない展開になるだろうなっていうのを予想した中で、まあ、前からもうちょっとプレッシャーかけていきたかったんですけど、なかなかそれも、まあ、頑張ってはいたんですけど、なかなかうまくはまんなかったなっていうところもありながら、ただ粘り強くできてた部分はあったかな。ただやっぱり1個のミスとか、そういう連続した攻撃に対してやっぱりなかなか切れない時間が、自分たちの攻撃で返せない時間帯が長くなって、してしまったっていうところで、もう一個やっぱり自分たちの攻撃のところでボールを持てる時間を増やさないといけないかったなっていうふうには思ってます。そうですね、まあ粘り強く戦いながらって言った中で、やっぱり相手ツートップが結構圧力持ってきた中で、当たり負けしてしまう分とか、そういうのがちょっと前半何個かあったのはすごくもったいなかったかなって思いますし、セットプレーとかっていうのも自分たちの何本か続いたんで、やっぱりそこを決めきるとか、そういう少ないチャンスを決めきるところっていうのは、もうちょっとしっかりやっていかなきゃいけないかなと。中盤前いろんなポジションができる選手たちなので、まあ、流れによっていろんな役割をしながら、まあ、流れを変えていくっていうところもあって、今日はそういうポジションチェンジしながら、やったんですけど、まあ、深澤に関してはそうですね、前からしっかりディフェンスで持っていって圧力かけたかったっていうのがあったんで、で、まあ、ナリミヤもボールやっぱり触れる回数増やしたかったのもありますし、まあ、安西のチェイスも、まあ、お互いいいところを出したかったっていうのでそういうポジションチェンジしました。まあ、一個はやっぱりさっき言った球際のところだったり、相手のパワーに押される部分多かったんで、そこはしっかり戦わなきゃいけないし、そこで押されてたらどんどんガタが来るっていうのは分かってたんで、そこと、もう一個は自分たちのやっぱりボールを奪った後の、ボールが動かないとなかなか攻撃の形ができないっていうのがあったので、そこの動かすところをお伝えたんですけど、まあ、そこもやっぱり後半足がだんだん止まってきてうまく動かせなかったかなって、特に後半の中盤あたりですかね、苦しい時間帯になっちゃったかなと思います。まあ、積極的にやってくれたかなと思いますし、まあ、短い時間だったんで思い切ってプレーやってくれしてくれたのはすごくチームにとっても良かったかなと思います。まあ、多くの方が来てもらった中で、まあ、みんなカップ戦の決勝の最戦というか、そういうので盛り上がってくれたところもあるので、いいチームだって分かってるんですけど、やっぱりそこ勝ちたかったかなと思います。そうですね、まあ、今シーズンは本当に1点差ゲームとかなかなか勝ちきれない部分がある中で、やっぱり粘り強くいくっていうのは絶対ですし、アウェーの中でも同じようにしっかり、まあ、今日できたことっていうのもすごく多かったので、粘り強く戦いながら、しっかり自分たちで総力を生かして、出ていくっていうところと、まあ、あとは本当に、まあ、ゴールが奪えるようにそこら辺をしっかり詰めて、アウェーで最後勝って終わりたいなと思います。